不法侵入の形跡バリバリあって、倉庫や店舗の物色跡は隠しもしねえらしいんだけど、物は何にも取られてない。ふん、珍しいやつだな。買い占めと合わせてどうも何か探してるやつがいるんじゃないかって。何を？それ知ってるの本人だけさ。ま、そりゃそうだな。でも面白いな。引き続きウォッチ頼むぜ。はい。総一はもうちょいさつきちゃんとイチャイチャしてんな。バハハーイ。あ、バカ。早い、早すぎる。お前飲むの。もたもたしてたら予選勝ち抜けないよ。目指すはチャンプ一直線。1たす1は2以上。選手権、早食い選手権。次コアラ。あんた炭酸、あたし汁。できるか。Thank you.
気をつけろ。ベルは配置完了の合図だ。非常口にはもう警備チームがスタンバってる。何もたもたしてる。テンポだ。バーシャッターのボタンはカウンター横の柱の影。正面のディフェンスは回しても2人。走って逃げて逃げまくれ。バカ、慌てる場合か。走れ、右だ。どうした？ダメ。お店の扉、防火扉。だって。サツキ。さーて、4対1。いや、ま、外れチームであることを期待しましょうかね。注意しろ。カードキーを壊さず破ってプロだ。分かってる。正面は？正面 OK です。 OK。 店内行くぞ。誰だ？
安心せえ、峰打ちじゃ。よっこいせっと。あと5時間。こいつ。山本、倉庫は？どうぞ。異常なし。気をつけろよ。どうぞ。了解。サツキ、おい、サツキ、サツキ、サツキ。はあ、手伝ってくれるのか？何を？
脱がすの。どうして？全部脱ぐ。これすなわちすっぽんぽん。なぜすっぽんぽん？そりゃお前、うん、変態！お前の方が変態だ！男の股間を触りたがりやがって！よだれ垂らしてる。総一ってば、大丈夫？白目向いてないで、なんとか言ってよ。ねえ、総一。な、とか。もう、バカ言ってないで。大丈夫？大丈夫なわけあるか。女のお前にゃ、わからんだろうけどな。これ、死んだ方がマシなぐらいなんだぞ。その代わり、私たちには出産の痛みがあるじゃない。もう、ああ、ごめんごめん。本当に辛そうだね。やりすぎ？やりすぎ。このままでは僕、女の子になってしまいます。それはまずいよ。何か手はないの？腰のあたりをトントン叩いてくれ。こんな感じ？聞かない。どう？良くなった？黙ってちゃわからないじゃない。どうなの？だいぶマシ？あ、うん、ちょっと続けて。たく、しょうがないわね。くだんない笑い話してんじゃないわよ。何が笑い話だ。少年時代のきらめく宝石のような思い出よ。ちっちゃない宝石。
んだと。だから謝ってんじゃない。あんたのそういうしつこいとこ私大嫌い。大嫌いとかプリプリ怒られて謝られた気になる方がおかしいわ。もっとちゃんと謝れ。元はといえばあんたが私に変なことしようとしてたから。だから言ってるだろ、解放してやろうと思ったんだって。どうして服脱がす必要があるのよ。服着たままじゃ体が休まらねえだろ。なあ、そもそもお前それ以上に俺に感謝しなきゃならないことがガツンとあるだろ。にゃに？にゃに？じゃない！お縄について市中引き回しの上、貼り付け獄門の危機から救ってやったのは誰だ？あーって、お前な。その件について相談があるんだけど、そいち。なんだ？死んで。は？ちょっと待てよ。おい、あの姿を見られたからには生かしてはおけないわ。お前アホか！時代劇の見過ぎだ。アホ？あ、すいません、さつきさん、あなた間違えておられましてございまして、ござそうろうでございまして、いらっしゃいまして。何がよ。お前、警察の厄介になる危機を救った恩人を撃ち殺すつもりか？撃ちたいなら撃てばいいさ。俺があの世で後悔すりゃいいだけだからな。まあ、総一を撃っても一問の得にもならないか。やっと気づいたか、ケチ。さいな。とりあえず、銃しまってくれよ。危なっかしくてしょうがねえ。うん。とりあえず落ち着こうか。コーヒーでも入れるわ。うん、ありがとう。おいしい。嘘つけ、インスタントだよ。疲れてるからね。探し物か？どうして分かったの？何も取らないのに美術展ばかり荒らして回る。そりゃ何か目当ての一品があるとしか思えないだろう。
ま、言いたくなけりゃ言わなくていいけどさ。古美術ならいくらかツテがあるから助けてやれるかもと思っただけだ。ツテ？お前だろ、美術展で噂の何も取らない泥ってのが。そんな噂になってんの？まあな、店主に聞いた。店主？あそこの店主、俺と友達。でもなきゃあんなとこから脱出できるか。裏口知ってんだよ。じゃあこないだ、そういや、なんとなく通過だった。まあ恥ずかしいだろ、店主に誤解されても困るしさ。ひどいよ。ひどいって言われても。嘘つき。嘘はついてない、言ってないだけだろ。ってことだ。他にもいくつかある。だから力になってやれるかなと思ってさ。ま、言う決心がつかなければ今はいいよ。もし俺の魅力でも必要だと思ったら、その時は遠慮なく言ってくれ。気持ち悪い。あ？総一、今日変だよ。なんでそんなに優しいの？失礼なやつだな。優しいのが気持ち悪いってお前、俺に一体どんなイメージを持ってるんだ？優しいって言ってんだから怒んないでよ。わけがわからん。だからわけがわかんないのは私。プリプリ怒るな。だって。ああ、じゃあ正直に言おう。貴様などどうでもいいんだが、貴様の弁当がなくなるのが怖いんだよ。あ、そういうこと。そう、大納得だろう。まあね。そんなこったろうと思ったわ。ああ、そうさ。だからお前には泥棒なんかやってほしくないんだよ。泥棒じゃないってば。探し物してるだけだよ。んじゃあそのチーフスペシャルはどこで手に入れたんだよ。あ、これはどこか当ててみる。警察署の押収証拠品倉庫。どうしてわかったの？やっぱり泥棒じゃねえか。だから泥棒じゃないって。警察が押収した他人のものを借りてるだけじゃない。むちゃくちゃだ。じゃあ何か、銀行から金を盗んでも他人のものを借りてるとか言うつもりか？お前ひょっとして金も？アクト君町金業者の金庫とかからちょびっと。アクトクってどこで見分けてんだ？多重債務者のふりして電話かけて金利聞いて。頭痛くなってきた。ネズミ小僧みたいなもんじゃん、正義の味方。犯罪は犯罪だ。しかも被害届出せなそうなところ狙うし。被害届出せないお金はそいつのもんじゃないよ。それを活動資金にしてたわけだな。あ、遊びには使ってないよ。高級レストランの食べ歩きを除いてはか。ギク。どうしてそんなのわかるの？そいち、ひょっとしてテレパシーの人？
料理の腕だ。技術は鍛えてどうにかなっても、舌は経験積まなきゃ超えない。あの味はプロの味だ。金持ちには見えないのに、なんであんな舌持ってるんだ。おかしいおかしいとは思ってたが。やるじゃん総一、まるで平次みたい。せめてシャーロックかエルキュールと言ってくれよ。とにかくサミダレドクラスは短期行動じゃ無理だ。設備もいるし、バックアップもいる。道徳的観点からじゃない、合理的判断でやめとけと言ってんだ。偉そうに。ドジ踏む泥棒よりは偉いよ。なわけあるか。嘘嘘、実は海底秘密基地。外は2万マイルのマリモナ海溝。割といい部屋じゃない。秘密基地だと言うとろうが。いつも自堕落な総一の部屋だから、足の踏み場もないゴキブリの巣窟かと思ってた。バカにするなよ。ゴミの日は守るぜ。当たり前じゃん、都市市民として。もちろん資源ゴミも危険ゴミもちゃんと分別して。エチ本は？ああいう本はたとえ一人暮らしでも、背を内側に入れたりカバーを裏返したりして。人の本棚をジロジロ見るな。つまんない。君が読んでもつまんないと思うよ。読んでみなきゃわかんないじゃん。お手手つないで一緒に買いに行くか。ライトエロ本ならコンビニで簡単に入手可能だ。ヘビーエロ本は？最近はウェブ通販かな。なんでそこまでしなきゃならないの？お前が読みたいって言うから。そんなこと一言も言ってないじゃない。この部屋ならまあまあ。